この校庭に流れ着いた石、それからこれはこれは普通石ですけど長年して浮かんでるんですけど、これも目が切れないので、これは非常に安定して見える。私たちはその石には石心があるってことですけど、その心を読まなきゃいけない。こっちに行こうという動きがあるんで、もしここに壁が、ね、全体の中の右側に据えてしまうと、もしここにこう壁があったらすると、なんかもう壁にすぐぶつかっちゃうような、鼻がぶつかっちゃうような感じに感じ取れるんで、全体の中の左側に使うんです。ですから左側、1000年ぐらい の彦さんの歴史もその後に来て、そういう仏教文化みたいなものをここで形成しています。で、それの元になったものですから、多分僕らにとってはすごいメッセージのある岩だと思っています。だからこれをどう捉えるかは、ね、我々皆さんのお知恵でなんか後世に伝えていけたらいいなと思っています。そういう思いです。そうすると、この石が作った風景、高低差ができてくる。要するに、その石に座れるように、ここにこう学生が作ったように、広場にこう座れるような形なのを、心という字で、ね、座らせてる。これですね。その山の向こうに権現様というて、やっぱ大きな山があるんですけど、そこら辺から、ベナントは全部流れてきてるですね。この視点はいいですね。そういうの材料もどかすでしょうし、あそこになんか土台みたいな、あれは駐車場の今木がちょっと出てる、ね、ところにあった。いや、それが流れて向こうに行った。このままこっち来ちゃってるんですね。そうです。だからもしかしたら本当はここから川だったのか、流れたかったのか、そうそう、だから流れたかったのか。だから本当は川の災害のあれで言うと、こっちが本堂だけど、こっちに何かあった時はこっちに抜けるような、今後もね、多分そうですね。道も兼ねて、あるといいところですね。こうしたら、先生さっきおっしゃったみたいに、水辺を作っても面白い。できるできないです。ここら辺に鯉を置きますか。鯉を祈りのスペース。心です。ここら辺に祈りの。ここがもっといると思います。ええ、今から。今からはい、ちっちゃいのとかを。丘っていうのはもう人工的に作ったものを丘っていうんです。あ、そうです、ね。だから、つまりその丘の下には、人の霊がある。方にどれがまた移りか教えていただいて、その周りの子供の木はどれですかと聞き、でその子供をここに来てもらって、時間のネットは見えないんですけど、作っていく。浅い川で、先生、トラクターが洗えるぐらい。そこ大事ね。今日の禅の庭の、まあ、方程式が解いた場合にどうかというと、教わったのがですね、この石によってそのどこからどこまでを地上の上に出すかっていうのが結局あるわけです。で、そうするとこの 石ごとのですね、このようなレベルが出るわけですね。そうするとそれを作っていくとですね、実は自然と地形が出来上がるんです。なんか一つだけ不安定な形の分を置きたかったんです、これは油断するなとか、いつ災難が来るかもしれないっていうこともこう常にこう祈りながら感じるということで、一番大きいのに落ちてるのを乗せるんですね。乗せるんですね。そこらにまだ住んでいらっしゃる、いずれ戻ってこられる人たちが自然に仕事とか暮らしを通してここにもう来てくれるような場所にしていって初めて生かされていくのかな。でその中にアート的要素っていうのを度眼して入れるかなっていうふうな考え方で、僕らはこうちょっと話をしていきました。梅って運動場をエキスパンドしてるね、拡張してるんですよ多分ね。でこれが本来の流れだと思います多分ね。
うん、だからこのアイデアは非常に利用がかなってるかなと私は思ってますね。見えないものを信じさせていただく、そういうことが大切であって、で例えばまた来たいなとか、ここに来ればほっとするなという場所になっていけば一番いいかなと思います。仕事だけだったら帰れるっていうことで、仕事帰郷みたいなのもあったみたいなんですよね。だからそういうのを今からすごく考えなきゃいけない、そんな大変な時に僕たち仕組み作ったからやってねっていうのは残酷だと思うんですよ。ではそのできるだけ負担を与えずに、でもみんながつながって幸せになるようななんかこう仕組みをみんなで考え出していけたらなっていうふうに今日思っております。人が来てここでいろいろ話したりどうしたりして、まだ帰ってそのことを話すと、今言われるようなもしかすると幸せの場、幸せの時間がここでできるんじゃないかというふうに思っています。今いろんな形で災害が起きた時にふらっとお見えになる方々が多いんです。なぜかというと、ふるさとをなくしてある方、自分のふるさとだという場、そこが癒しの場として再生するという力を、それぞれのここに行っていただいている皆様がお力になる第二のふるさと作りをしましょう。マスの山にですね、山桜を2本植えたんですね。このたった木を1本植えただけで、今まで その杉山っていうか山林が公園になったような、そういった意味で、石およびそこにですね、やはり、芸という寺院になるですね、木を植えるっていうこともですね、これはアートの場所なので、考え方としてですね、入れてはどうかなというふうに思います。今まで庭作りということで庭をどうしようって話をしてきたんだけども、その庭作り、その庭をどういう、ものじゃなくてことととして考えるかってことを皆さんに今日考えていただきたいですね。せっかく素敵な庭ができても誰も来なかったら意味がないですし、それから素敵な庭でも地域の人から見てみたら全然そんなところ行きたくもないって思われたら困るしっていうような、いろんなところがあって、いろんな要素があると思います。で、全ての人が満足することはないかもしれないけども、だけど今日のお話を聞いた中でどういう仕組みを作ったら素敵な庭になるのかっていうことを考えていただけたらというふうに思います。いますよ。普通に住んでます。ただここら辺の一番ひどいところのこの上から流れたところの家が何軒か流されちゃって、すぐ隣は普通にあるんですよ。偶然なのか呼ばれたのかですよ。そうですね。この石たちね。その時に、でもやっぱり戻る場所としてここがあるっていう、それこそ猫みたいな、ルーツって猫ですよね。戻る場所。そうそう、戻っていく場所。岩が多くていう点ではある意味未完成、なんかガーディーの未完成、それいいですね。はい、いろんな残し方あると思うんですよ。文章で残すとかね、看板にしてこういうことがあったんだよっていうやり方もあるかもしれないけど、体感していただける場所であるということがすごく大事なんだろう。動的なものが常になんか揺れ動いて変わっている状況みたいなのが何かここに表現されて、かつこう人が入ることで変わっていくぞみたいな、そういう参加することで変化していく場所みたいな。でもそこに来た人たちがその石を見て、もしくは流木を見て不安な気持ちを思い出すっていうような場所では多分癒されないし、そこに集まろうとしないので、やっぱりそこに行った後どうその癒されるか、なんかみんなで縄をこう一緒に作る縄ワークショップをして、村の人が入ってやるっていう時に、昔の伝統だって俺ができる場合遊べないんじゃない場合、俺の方が上手と場合っていう形で入ってくるんです、はい、新しいことには拒絶するけど、はい、そういうことに関してはすごく教えちゃろうっていう気持ちになる、はいはい、